昨日は隣の部屋のいびきがひどくて全然眠れなかったよ。あるあるですね。私も海外旅行で経験しました。耳栓は持ち歩いてますか？持ってないんだ。フロントに相談しようか迷ってて。まずは耳栓やスマホのホワイトノイズアプリを試してみては。それでもダメならフロントに相談するのがいいですよ。なるほど、壁ドンとかせず冷静に対応するのが賢明だね。そうですね。いびきって無意識だし、トラブル避けて快適に過ごしましょう。ブログではいびきの騒音問題についてさらに詳しく解説しています。